モテる男子を研究するのだ。今日はね、モテる男子をね、研究するためにね、イケメンのね、ソフトをね、買ってきました。これでモテるかな？研究してみます。まずはね、ブラザーズコンフリクト？コンフリクト？ですね。全部男子なんですかね。まあ、とりあえずなんかイケメンそうですよね。ゲームはイケメンそうですよね。プレイする人はそうでもないかもしれないけど、イケメン目指してね、これでね研究します。椿さんっていうのかな、パッケージね。研究しますよ。どうですか、これやってればモテますかね。どうなんだろうな。中身はね結構綺麗ですよ。傷もねないですし、もう一個ね、これがドラマ CD 付きスペシャルブックですって。このめくりにくい本は何なんでしょうね。あ、台本？ドラマ CD の台本かな。傷もないですね。まあ、この手のはあれなんでしょうね。大事に扱うんでしょうね、ファンの方がね。どんなものかは知りませんが、買ってきました。というわけでね、まずイケメンソフト1本目です。兄弟なの？自分が女の子ってことなんだよね、きっとね。これ全部兄弟なの？なるほど。で、次はね、ラストエスコートですね。これはホストになるのかな。かっこいいね。ホストを目指してね、研究します。本当かな。これが主人公なのかな。泉ちゃん。この頃からホストにはまっちゃうのかな。よくわかんないけどね。なんか永久指名とかあるんだね。ホストと親密になって幸せをつかむのが目的なんだって。へー、傷もありません。これもね、特典がついてますね。これが何なんですか？ホストクラブの本なんですか？これみんなホストですか？かっこいいですよね。よし、これでモテ男になるぞ。これは何なんですかね？これもドラマ CD か。あ、ドラマ CD って書いてある。これどうですか？知っている方いらっしゃいますか？皆さん。傷もないです。やっぱりね、ファンの方が大事にね、使ってるんで、綺麗ですよね、こういうのはね。というわけでね、この2本買ってきましたよってお話でした。あー、今日も神々だった。というわけでね、次回もよろしくお願いしますね。
チャンネル登録もよろしく。というわけで、バイバーイ。